どうも野村さん、いつも動画の方送っていただきましてありがとうございます。速稼塾の久保でございます。まあ、体の枝のね、まあ、情報について、まあ、チャールズ・ホスキンソンさんがツイッターやブログで発信している、まあ、主にツイッターですかね、ツイッターで発信しているのを見ると、まあ、安心するわけですけども、最近はですね、与沢翼さんとかも体のについて言及することがあったり、もともと与沢翼さん当初はあんまり好きではなかったというふうに言われてましたけども、でもね、2017年2018年をくぐり抜けて、ICU がね、いろいろと咲き乱れた後、まあ荒野になったわけですけども、それをね、くぐり抜けてスマートコントラクトを実装して今に至る体の輪はやっぱりすごいプロジェクトだなっていうふうに思い直しているということらしいんですよね。でもやっぱりこれからの時代、後発組の暗号通貨がね、体の機能をやっぱりこうバックアップしたりとか、それから凌駕したりとかして、まあ、いわゆる新しいレースに入ってるんじゃないかなっていう中で、体のが一等地を抜く存在になるかどうかはまだわからないというふうに言われてましたし、まあそれもそうだなと思いましたね。結局この暗号通貨っていうのは後発組が有利なところもあったりするわけなんで、まあ体のがね、最強だと思いますけども、まだそのポテンシャルに追いつくほど、まあ、私たちはね、賢くないのかなというところで、まだまだ情報を取っていかないといけないかなというところもあります。まあいずれにしましても、今年をやっぱこうくぐり抜けて、あと数年ね、体の枝がもっともっと顕著に成長する姿を見れるのはお互い幸せですよね。自分の人生の中にこんなにね、未来を語れるようなツールが生まれてくると、そしてその土壌がブロックチェーンにあり、ブロックチェーンの土壌がインターネットにありっていうことで、まさに情報産業といいますかね、情報の流通が盛んになったので、その情報の一部として資産や証明の流通、これがだからブラックチェーン、暗号通貨、こういったものにも伸びているところを見ると、なんかね、凄まじい時代に生きてるなっていうことを感謝するばかりですね。これからもこの時代どっちに傾くのかね、いろいろと難しいところもありますけども、共に見守っていきましょう。それではありがとうございました。